て、こういう早く巻いてリアクションで食う。連発じゃん。ね。橋の下。はい、ビアコガイドの安井です。今日はですね、9月入って夏もいよいよ終わるっていう、まあ、秋が差し掛かる季節なんですけど、まあ今日はね、短時間釣行ということで、まあ夕方ぐらいまで、まあ2、3時間ちょっと釣りをしてみようかなと思います。で、まあね、全体的に9月ということで、巻物でも釣れるかもしれないし、打つ釣りでも釣れるかもしれないし、まあボトムの釣りでも釣れる。かもっていう感じなんで、まあ、いろんな釣り方で狙ってみたいと思うんですけど、まあ、今回はね、その今まで春からずーっと夏までカバーヘビダン、イモケムシのカバーヘビダンでハマってたんですけど、まあ、今回はそのカバーヘビダンプラスこのね、クワセナネコリグ、ジークローラーのネコリグってどうなんだろうっていう感じで、まあ、ちょっとやってみたいと思います。ということで今からね、まあ皆さんが行くであろうっていうメジャーなポイント。まあ、上流ですかね。御三川で言ったら上流付近を狙っていきたいと思います。はい、ということで今、ジークローラー 4.8 のネコリグで釣れたんですけど、まあ、ここの橋の下のシーズニモノに対して、こう、当てながら止めて、ステイで、ワームがヒラーの時、こっていう感じで食ってきたっていうね。まあ、サイズは可愛いけど、まあ、いい感じに食わせたっていう感じ。連発じゃん。はい、ということで今釣れたジークローラー 4.8 のネコリグなんですけど、まあ、今連発で釣れてるパターンが、まあ、ここのね橋の下にある沈み物に対してこう引っ掛けながら抜けたら止めるっていう感じで、止めてる時にクンってこうチップが入ってラインがこう持ってくような食い方、もう完全にそこにいるであろうっていう魚に対して食わせ的な釣り方で今連発してるっていう感じ。いいね、釣れるね。なんか夏がもう終わりかけでいよいよ秋っていう感じの雰囲気になってます。はい、ということで今回やってるこのクワセナジークローラネコリグ
なんですけど、まあ、セッティング方法紹介してみたいと思います。まあね、これね、G クローラー 4.8 インチ、まあ、3.8 インチでもいいです。僕はこのベイトタックルでやるので 4.8 が、まあ、キャストもしやすくて、まあ、ボトムの引っかかり具合とかボリューム感的に感じやすいんで 4.8 をメインに使ってます。で、このフック、まあ、やっぱりその沈み物に対して引っ掛けながらこうアクションして止めてふわーっとこういう感じで食わすんで、まあ、ガード付きじゃないとやっぱ根がかりスタックが多くなるんで、ガード付きを使ってその障害物をうまくかわしながら抜けたとこで止めて食わせるっていう感じでやってるんで、フックはこれハヤブサのパワーワキガード2番、これはイモケムシのカバーヘビダンでもそうなんですけど、まあ、G クローラーこの 4.8 インチにもこの2番っていうサイズが使えるんで、結構ね、この2番っていうサイズが、まあ、おかっぱりゲームやってて、まあ、使いやすくていろんなワームに合うっていうことがあって、結構重宝してます。まあ、セッティング方法なんですけど、まあ、基本的に、まあ、多分皆さんがやってるような猫リグと全く同じです。こう 4.8 インチね、G クローラー 4.8 インチに、まあ、パワーワキーガード。これは先ほど説明した通りで2番。で、G クローラー 4.8、まあ、5.8 にはこの 5mm チューブが合うんで、チューブでかまして、チューブだけに、こう、チューブがあるとしたら、こういう感じでフックをかけてやってます。ワームには刺してないです。で、ウェイトなんですけど、ウェイトは64分の3オンス。まあ、1.3グラム、1.4グラムって言われるウェイトを、まあ、そのレンジ、水深に合わせて、まあ、カットしたり、まあ、ウェイトを軽くするっていう感じで、まあ、32分の1オンスまで使ってやってます。まあ、今回釣れたのは64分の3オンス。まあ、ボトムも感じやすくて、まあ、なおかつこうね、キャストするときにある程度飛距離が伸びるベイトタックルで扱うんで、その精度よくその障害物に対して打つっていうことで、まあ、64分の3オスが使いやすいっていう感じでこの組み合わせでやってます。はい、ということで今イモケムシ40のヘビダンで釣れたんですけど、まあそこの橋の下のシェードに絡むボトムに沈む沈み物に対して丁寧にツッツッってやったらラインがギュッて入るような食い方をしてきたっていう。だからこう一回食ってルアーを反転して持ってってるから横がかりっていう、ね、バレにくいとこにかかるっていう感じできました。
今釣れた感じはここの橋の下の、まあ、沈み物に対してこのすぐり60を早巻きでダダッダダッダダッ止めて引っかかって抜けた時にコッって入ったような食い方で、結構食わせな、ね、釣り方で日中釣れなくてこういう早く巻いてリアクションで食うっていうね、そういうパターンがあるっていう感じでガツンと食ってきました。はい、ということで今回は秋の五三川ということで、まあ、メジャースポット、まあ、週末めちゃくちゃ叩かれるそのね人気エリアっていう とこで、まあ、上流付近に連発っていう感じだったんですけど、まあ、釣れたのがイモケムシの40のダウンショット、まあネコリグ、Gクローラーのネコリグで、あとは巻きもんでリアクションで食わすすぐり60の早巻き、その3つのパターンで、まあ、連発っていう感じで、メジャースポットで丁寧にやれば反応があるっていう感じでした。ということで今からねちょっと用事があるんで五三川はもう終わりなんですけど、ぜひ皆さんもいろんなパターンで反応あるんで、ここぞっていうとこは粘って釣ってみてください。